皆さんこんにちは、桜餅です。今日はこちらの動物の森チョコエッグを開封していきたいと思います。こちら種類は18種類とシークレットが2種類入っているということで、しずえさんから始まってしずえ、たぬきち、とたけけ、きぬよ、まめきち&つぶきち、ふうた、ブーケ、リリアン、キャラメル、アポロ、ジュン、カモミ、ジュリー、ハムスケ、ドレミ、モモコ、パッチ、シベリア、あとはシークレットの2種類入ってます。私が一番狙っているのはアポロさん。おいでよ動物の森の時からアポロさんの男らしい話し方とかすごく好きで、森にアポロさんがいると貢いでしまいがちですね。あともう一つはしずえさん。しずえさんは絶対にゲットしたいと思います。というわけで早速開けていきたいと思います。ではまず一つ目。開けるのかな。じゃじゃーん。かわいい卵。ピンク色の卵。大人になってこういうおもちゃの入ったお菓子を買うことってないのでワクワクします。さあまずじゃあ一つ目開けていきます。ドラミちゃんから一つ目開けます。せーの。出てこない。誰？あ、これはかもみさん？かもみちゃん、かわいいかもみちゃんでした。胴体と頭がバラバラですけど本読んでる。かわいい。一つ目はかもみちゃんでした。楽しいですね、これは。二つ目、逆じゃん。全部逆。二つ目いきます。いや、いいね。なんか大人になってこうおもちゃ入りのお菓子を大人買いして開けるっていうワクワク感。じゃん。全部反対。あ、誰？かわいい。誰？あ、ここに書いてあるのか。ハムスケ。あ、四つ葉のクローバーを見せてくれてます。決めポーズ。はい、ハムスケです。糸が合ってない。カモミとハムスケ。可愛い子たちが出てきました。なかなかアポロさんが来てくれませんが、まだ残り8個あります。どうなるのかな。アポロさんは声が低いのでかっこいいですよね。はい、さあ3つ目いきます。まだ見てません。シュン、ジュン、あ、これ1種類ずつ紹介が書いてある紙が入ってましたね。かわいい。ジュンは9月29日生まれ。口癖はどうせだそうです。はい、またかわいい。またなんかかわいい系の子が小動物。今のところ小動物が
並びました。そろそろちょっといかつい系のアポロさんとかシベリアさんとか来てもいいんじゃないでしょうか。あとしずえさんもね、しずえさんも欲しいですから。なんとなくやりたくなりますよね。卵だから、卵の形してるから。おっと、これチョコレート全部10個分で何グラムになるんですかね。あ、開けちゃった。あ、今のトランクは、これはじゃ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 ーん、来ました来ました。はい、シベリアさん、話してたら来ました。トランクを持ったシベリアさんが、ちょっとなんかすごく分割されてるんですけど、これまず頭と顔とお耳をくっつけて、体をくっつけて、あ、かっこいい。ニット着てます。ニットどうやってこれ立てるんだろう。まあ、いっか。ちょっと、あ、どういうこと？ここにこう、そういうことね。ここにカバンを挿して、カバンを立たせると。はい、5個目、5つ目いきます。トタケケさんとかね、来てほしいな。よいしょ。誰？キャラメル、キャラメルが来た。今うちの森に、何これ？あ、びっくり。キャラメル顔が2色だからこんな風に入ってて、ちょっと怖い。洋梨持って洋梨見せてます。かわいいキャラメル、めちゃくちゃこっちか。かわいいキャラメル。いや、並んでる姿めちゃくちゃかわいいって思うくらい開けたい方がテンションが上がりそうだし。6個目は何が入っているでしょうか。はい、本当に、これはまさかキャラメルナンバー2。キャラメルかぶりました。キャラメルおっとり系だから2人いても平和な空間になる。はい、キャラメルで囲んでみました。いやー、4つ。まだ私の推しは出ておりません。果たして出るんでしょうか。あと4つでアポロさんとしずえさん来てほしいですけど、でもね、まだね、まあでも今のところ被ってるのはキャラメルだけなのでいい感じかな。こうやってるとまた 10個大人買いしちゃいそうですけど、やっちゃいますよね、こうやって。はい、7個目。お、見えちゃったけど、見えちゃったような。ちら来た私の一押しが来た。嬉しい。めちゃくちゃ嬉しい、本当に。アポロ来ました。ちょっと組み立てます、先に。こうでしょ。アポロが来ましたよ。ついに言ってたら来るもんだね。これは岩か。このね、厚い胸板といいね、本当にアポロは男らしいんですよね。言うこととかもセリフで、この筋肉、この逆三角形、かっこいいでしょ、アポロ。私の一押しのアポロです。出ました。一番欲しかった。じゃあちょっと前列に。さあ、残り3ついきます。最後から3つ目。この
テーブルの下にゴミの山が漂ってて、あと3つでしずえさんは出るのかな。どうだろう。さあ誰だ、まだ見てません。かぶったー。誰かわかりますか？かもみがかぶりました。可愛いからよしとします。しかも簡単だしね、かもみは組み立てが。はい、じゃあちょっと静かに読書しててね、かもみちゃん。残り2つになりました。私の欲しかった一押しアポロは出ましたが、もう一つ狙っていたしずえさん、このメインキャラクターでもしずえさんがいないと村作り始まらないので、やっぱりしずえさん欲しいですね。いや、なんかこういうちっちゃいフィギュア見るとドールハウスとか作ってみたいな。自分でね、何かしらを使って森を作りたいな、ミニチュアのとか思っちゃうから、そうするとしずえさんがいないことには成り立たないんですよ。じゃあ行きます。最後から2つ目です。もうあれ、これはしずえカラーじゃないわ。このピンクと紫はももこちゃん。ももこちゃんでもかぶってないからね。ちょっとももこちゃん組み立てが逆なわけないね。ももこちゃんちょっと尻尾がね不安定。尻尾が不安定なので、こう立ててから尻尾を添えてあげる感じがいいかな。また尻尾取れた。でも可愛いよね。お礼の品かな、なんか持ってます、ももこちゃんは。さあいよいよラスト1個、最後だよ。これでしずえさんが出なかったらどうしよう。また明日買いに行かなきゃいけないかもしれない。最後です。お願い、出ますようにしずえさん。他のこの開封動画とかもちょっと見たんですけど、結構しずえさん出てるなっていう感じだったんで、当然のように我が家にもしずえさんがやってきてくれるだろうと思ってたんですけど、誰が来るだろう。誰が出てない？たぬきちファミリーもいないし、とたけけさんもいないし、全然なんかふうたくんもいないね。さあ果たして最後の1個にしずえさんは入っているのでしょうか。お願いします。今一瞬ちらっと色を見た時に来たって思ったんですけど、まさかの三つ子になりました。キャラメルがうちでは三つ子です。さあすべて10個分開封しました。しずえさんは出なかったけど、ちょっと悲しいけど、でも可愛いからね。いやだけどこれ並べてみてたら多分相当癒されると思います。可愛い。なんか脳内に動物の森のメロディーが自然に流れてくる気もしますけど。はい、まずうちの10個開封して、はい、3つがキャラメルさん三つ子です。かわいいね。でもなんかキャラメルがこういるといっぱい。そしてこちらは双子の
かもみちゃん。はい。2人で仲良く本を読むかもみ姉妹。そして尻尾が不安定なももこちゃん。尻尾はちょっと不安定だけどいいですね。パチッとして可愛い色。私ピンクと紫の組み合わせってすごく好きなので、個人的にね、なんかももこちゃんの色合いはすごく好きですけどね。で、この小動物のなんか可愛いけどちっちゃいけどヤンキーみたいな、いいね、可愛いね。この生きがってる感たまらない。そしてこのかっこいいお二人、アポロさんとシベリアさん。ちなみに私の一押しはこのたくましい胸板をお持ちのアポロさんです。まあでもちょっと狙ってたしずえさんは来てくれなくて残念でしたけれども、こう並べるとすごく可愛くて、開封もねワクワクするし。ちなみにこれ対象年齢が15歳以上ってことで大人向けなんですよね、きっと。いや本当になんかね、動物の森って癒し効果がすごくあると思うので、もしゲームをやったことないなっていう人は本当に本当におすすめです。マイナスイオン溢れてます。でまたこの溜まったチョコレートを使って何か作りたいなと思っているので、このままよかったら読者登録じゃない、なんだっけ、チャンネル登録お願いします。ではご覧いただきましてありがとうございました。さようなら。